ばんは、ポン太郎です。今日はアッププラスビューティー定期便の6月号が届きましたので開封をしていきたいと思います。それではどうぞ。はい、まず雑誌ですね。今回の表紙は本田翼さんですね。特集がオール2000円以下の夏メイクプランをお教えしますということで、まあ、プチプラのねコスメで夏っぽいメイクができるよっていう特集だと思います。こちらはね後で見ておきたいと思います。あ、そしてねネイルを変えてきました。今回はね結構シンプルめでナチュラルめで同系色でまとめてみました。まあ、たまにはこういうネイルもいいかなと思って結構気に入ってます。それではお待ちかねの入っていたコスメなんですけども、一つ目はこちら。はい、こちらはコスメではないんですけども、チョコラ BB スパークリングのキウイ&レモン味が入っておりました。内容量は 140ml ということで、こちらは忙しく頑張る毎日だから上手にリフレッシュを、毎日輝きたい女性のために、チョコラ BB シリーズから美味しく弾ける炭酸飲料で栄養補給ということで、女性を輝かせる成分を手軽にチャージできる飲み物みたいですね。でこちらはねすっきりさっぱりキウイ&レモン味ということで、美味しいのにカロリーが 50% オフらしいですね。でもう一種類あって、グレープフルーツとピーチ味とかもあるみたいです。でビタミン C とナイアシン、ビタミン B1、B6、そして鉄分が入っているみたいですね。まあ、これを飲んで元気になれるなら、試してみようかなと思います。やっぱり私仕事をしてるのでね、職場に持って行って飲んでみようかなと思います。続きましてこちら。はい、またまた現品だったんですけども、マナラのホットクレンジングゲルメイク落とし 200g の現品サイズが入っておりました。でこちらはねなんか上の方に転売禁止って書いてありますねこういうの初めて見ました。でこちら実はねあるんですよ、もう一個。これはモニターで試させてもらったものなんですけど、まあこれもねまだ残ってて、こっちの新品が来たので、多分中身はもう全く一緒のものなので、この空いてる方のねパッケージを出そうと思うんですけども、はい、中身はこんな感じになっております。でこちらのクレンジングは毛穴の黒ずみをリセットしてくれるし、美容成分が 91.3% 配合しているクレンジングになりますね。でこだわりの7つの無添加で、着色料だったり鉱物油とかは入ってないですね。でこのねマナラのホットクレンジングゲル、すごく毛穴に効き目があっていいっていうので有名だと思うんですけども、これのね洗浄力は本当にいいですね。でダブル洗顔も不要なので結構時短なアイテムにもなりますね。なのでこれがねもう一個手元に来てくれたの嬉しいですね。すごく有名でなかなかいいっていうのを聞くし、友達も使ってるので、まあ、これをねこれからバンバン試せていけるのがすごく嬉しいですね。次も現品なんですけども、こちら、はい、こちらロージーローザのスポンジが入ってましたね。ロージーローザのジェリータッチスポンジ12個入りウェッジ型ですね。でこれまさかまさか、はい、2個あるんです。これは前アッププラスのスナップスナップっていうイベントに行った時にいただいたものなんですけど、またねこちらが届きました。でこの濡らすタイプのスポンジって結構面倒で使わなくて、まだ開けてもいなかったんですけど、2個来たのでね、どうしよう、母にでもあげようかなと思います。でこちら水ありのファンデーション用のスポンジで、リキッドやクリームタイプのファンデーションに使うスポンジみたいですね。私は実際まだ試してないんですけども、きめ細かいスポンジでファンデーションがお肌にフィットしムラなくカバー
伸びよく程よく薄付きになるので、透明感のあるツヤ肌に仕上がります。でこのプルプル感触が気持ちいいソフトな肌あたりの優しいスポンジみたいですね。まあ本当に朝時間ないから濡らす暇もないって感じなんですね。なのでなかなか使わなかったんですけども、まあ、せっかく2号来たから使うか、まあお友達にでもあげようかなと思います。まあ、やっぱりスポンジはね、私濡らすよりかは乾いてるやつでした方が仕上がり的には好きなので、まあ、これは、機会があればね使おうかなと思います。そしてこちら、はい、こちらはサンプルなんですけども、柳家あんず湯、なんか可愛いサンプルですね。はい、こんな感じですね。一本入ってますね。柳家のあんず油ヘアオイル 0.5ml のパウチが1つ入っておりました。でこれね、原品を実際使ったことあるんですよ。ですけど私の髪には合わなかったので、結構重かったんですよ、オイルが。なのであまり使わず友達に譲ってしまったんですけど、これもね多分使わないかもしれないです。オイルなのにベタつかない、ほんのりアンズの香り、髪に合わせて使い方がいろいろ。これオイルパックみたいなのもできたし、普通にヘアオイルとしても使えたし、ツヤ出しとしても使えるみたいな感じだったと思うんですけど、まあ私はね本当重かったので猫毛にはちょっときつかった部分があるので使わないかもしれないんですけど、まあ、こちらが入っておりました。次で最後なんですけども、こちら、はい、こちらはなんか母の日っぽいブーケが届いたんですけども、こちらもサンプルなんですけど、中身がはいこんな感じで入ってますね。でこちらは2本かな入ってました。クラブのブライズバトンベースクリームディアブルーという化粧下地のサンプルが2本入っておりました。これは初めて聞いたブランドさんですね。 SPF が30の PA が2プラス、コンセプトが結婚式当日花嫁が幸せになりますように、ゲストが幸せになりますようにという願いを込めて作られた下地なんだと思います。ロマンティックブルーの香りといって香りがついてる下地みたいですね。ブルーの肌色補正効果でくすみを取り、透明感を演出させてくれる。そして美容成分が 74% 配合、透明感と潤いを与えてくれる。ローズフラワーシャワーエキス配合でもっちりとした肌に仕上げてくれる。ベタつきのない肌に整えてくれる。そして毛穴もカバーしてくれるということでね、これは面白そう。これはね使ってみるのが楽しみです。はい、中身は以上になります。今回は原品がねマナラのホットクレンジングジェルということでね、ホットクレンジングゲルか、もうねこれ4000円ぐらいするんじゃないかな。そんな原品が入ってるとは思わず、すごい嬉しかったですね。まあマナラのクレンジングは実際に使ったことがあるので、まあ、習慣的にもね、あったかくて気持ちよくて、メイクのうちもいいので、すごい気に入ってたので、また使えるのが楽しみです。一応、入ってたものはね、概要に書いておきたいと思いますので、よろしければご覧ください。今回も最後までご覧いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。